先頭は13番タイトルホルダー、タイトルホルダーをかわしてエフフォーリア、さらに外から一気に抜けるイクイノックス、イクイノックスが先頭で200を切りました。これを追って3番ボルドグフーシュが2番手に上がってさらに追い込む5番のジュラルディーナ、その後からは2番のイズジョーの奇跡、先頭は快勝だ。イクイノックス圧勝でゴールイン。2着3番ボルドグフーシュ、5番のジュラルディーナ、123万5点でございます。はい、はい、どうもお待ち下さい。ありがとうございます。こちらが過去10年の1着馬から3着馬ですけれども、そうそうたるメンバーが名を連ねて注目したいポイントもたくさんあります。まずはジョッキーと生産者についてです。ご覧の通り10年を超えて19年連続で社大ファームかノーザンファーム、つまり社大グループ系の生産馬が馬券に絡んでいます。特にここ5年で馬券に絡んだ15頭のうち13頭がノーザンファームの生産馬です。今回も人気のイクイノックスを含めてノーザンファームから7頭の登録がありますので、上位馬が出る可能性が十分あります。次はジョッキーについてですけれども、最近10年中6年で馬券に絡んでいますし、短期免許の騎手も10年中6年で馬券に絡んできています。騎手の東西で言うと断然立東所属の騎手が有利で、美保所属の騎手は過去5年ではエフフォーリアの横山武史騎手だけということで、関東の騎手にとっては最近はデータ上は得意じゃないレースのようです。続いてなんですけれども、大事な枠番についてです。それを象徴しているのがこの有馬記念だということが言えると思いますが、馬番別の成績をまず見ていますけれども、左側が過去10年の馬番別の成績です。勝率、連帯率、副勝率、どう見ても内側の枠の方が有利というデータがはっきりと現れています。15番枠そして16番枠で馬券に絡んだのは平成最後の有馬記念であるシュバルグランと、平成元年、平成最初の有馬記念である1989年の稲荷湾のたった2頭だけしかいません。2015年に1番人気に支持された8枠15番のゴールドシップも8着に敗れ、その前の年に3番人気に支持されたジャスタベイも惜しくも4着に敗れています。最近10年のうち8年が1桁馬番が優勝、過去30年でも21年で一桁の馬番が優勝しているように、内枠有利というのは G1 で言うと京都で開催される春の天皇賞と同様に時代を問わずかなり定番と言ってもいいデータになるかと思われます。最後に位置取りのことについて触れておきたいと思います。過去10年で優勝した馬は10頭中8頭が4コーナーで5番手いない。2019年はアイロリッドがハイペースを作り出しましたので、リスグラシュが直線9番手から差し切りましたけれども、昨年は道中9番手からイクイノックスが早めに3番手に進出して、一昨年は道中9番手に控えていたエフフォーリアが4コーナーでは早めに5番手にまで浮上していました。どうやらなかなか直線を使った差しが決まることは難しいようで、スローな流れの影響もあってか6年前から8年前まで3年連続で上がりタイム1位の馬が馬券圏外ということもありました。追い込み馬は2020年のサラキアに、その前年のワールドプレミアなどわずかに3頭だけと、最後の直線だけで勝負する馬にはなかなか展開が向かない限りは不利な状況です。過去の例からすると、差し馬で勝ちたいのならばイクイノックスやエフフォーリア、クロンジスやオルフェーブルのように3コーナーから4コーナーにかけてロスを覚悟でまくっていかないと最後の直線には間に合わないようで、2014年のジャスタウェイなど道中は後方でじっと我慢をしていて、最後は33秒台前半の東京競馬場のようなものすごい末足で追い込んだとしても馬券圏内には届きませんし、何せトリッキーなコースで馬群が固まりやすい中山コースですから、5年前にサングニオン直線で進路が狭くなってしまった桜アンプルールのように進路を防がれてしまったり、進路がなくて追い出しのタイミングを待たされるケースがあり得る展開も考えられます。そうなると直線の短い中山コースでは致命的ですので、急坂でバテてしまうリスクを犯してでも覚悟を持って攻めていく度胸のあるジョッキー、それこそ池添騎手あたりがこの大舞台で活躍できている理由につながっているのかもしれません。
反対にどちらかというと大事にきちんと乗るタイプの福永元騎手あたりの有馬記念における成績が昨年は2着でしたけれども、そこまで伸びていないのもそれの裏付けとなる成績かもしれません。まずは本命候補としておりますジャパンカップの3着馬スターズオンアースについてです。前走のジャパンカップはイクイノックスにリバティアイランドと年度代表馬クラスの2頭には先着を許しますが、それ以外の競合を退けて3着に入ってきました。かなり厳しい枠からのスタートでしたので5番人気まで評価を落としていましたけれども、スタートしてみれば隣にいるリバティアイランドよりも落ち着いて追走できており操縦しやすかったとビーク騎手は話していました。この中間は1回使ったことで着実に上積みがあり、ジャパンカップの1周前よりも好タイムが出ています。反対に懸念点を挙げるとするならば、ジャパンカップ組は2017年3着のシュバルグラン以降馬券圏内がないということで、求められる適性が東京と全く異なりますので、その点の対応ができるのか、オークス以降の白星がないことも気になりますけれども、そのあたりを見極めておきたいところです。続いては昨年のブラストワンピースや里のダイヤモンドといった優勝馬を出している菊花賞組からタスティーラーについてです。前走の菊花賞はダービー以来という久々の出走も気にならないような伸びで、あと1頭というところでゴールとなってしまって2冠獲得とはいきませんでした。こちらも1回使っての2走目ですので上積みがあるかと思いますし、まだまだ成長の過程にいると思いますので、上積み伸びしろという点ではかなり大きいのではないかと思います。一方でダービー馬の有馬記念制覇となりますと、意外とオルフェーブル以降達成がないようで、ダービーを赤化した馬の方がイクイノックスにエフォーリアにブラストワンピースなど大活躍していますので、その流れをこの馬が止められるのか、そこにも注目して見ていきたいと思います。そして最後にそのダービー赤敗馬ソウルオリエンスについてです。前走の菊花賞は位置取りも完璧で直線に向くとあとは伸びるだけという状況でしたけれども、距離のせいなのかじりじりとしか伸びずに3着止まりでした。やはり距離が長かったようで、今後レース選びが注目になりますけれども、今回よりかは見せ場は作れそうな気がします。2に追い切りでは同じ高校出走のウィーン・マリリンと合わせて余裕の先着でしたけれども、一方で皐月賞以降は上がりタイムで最速が出ず、もしかすると長い距離だと瞬発力を出せないという考えもつきまとうのが今回の出走になります。ダービー以降前にいる有力馬を捉えきれずゴールするという事例が増えてきていますので、その点外分回すよりかはある程度の経済コースを通した方がロスが少ないかと思いますので、枠番には結構注目しておきたいところです。以上気になる馬のコーナーでした。今週は水曜日の園田の兵庫ゴールドトロフィーの予想はブログで、木曜日の名古屋グランプリもブログで予想する予定です。一方で週末の阪神カップと中山大障害は動画で予想する予定です。また土曜日に万馬券2本を出しましたオンラインサロンの方では平日の地方競馬の予想も行っております。今週は船橋と浦和の配信を予想しております。そしてチャンネルメンバーシップでは有馬記念のメンバー限定情報を配信予定でございます。おそらく有馬記念大勝負の回目を先行配信する予定ですので、それぞれお楽しみください。オンラインサロンは平場のレースと、メンバーシップは重賞で情報を配信しておりますので、それぞれ概要欄からチェックしていただければと思います。それでは週末の有馬記念の予想動画でまたお会いしましょう。